ほちゃん、ちょっといいかな。あら、ふみさん、何かしら。今度、歴史研究会で地名の歴史というのを発表することになってさ、いいアイデアがないかな。六本木の別名、ギロッポンは芸人さんがつけたというのはどうかしら。それ、あまり使う人いないと思うよ。そういうのじゃない方がありがたいんだけど。では、こういうのは最近気になったものから当たるといいと思うわ。伊賀と甲賀かな。そういえば、滋賀とか、賀で終わる地名って多いね。なんでだろう。では、そのあたりから掘り下げるかしら。ありがとう。早速だけど、10秒の間に、賀という漢字がつく地名をいくつ挙げられるかしら。伊賀と甲賀、佐賀と滋賀かな。それ以外にも、滋賀、加賀、敦賀とかあるの。それぞれ言われはあるけど、賀に関しては、多くは場所を表す設備字とされてるわ。設備字って、どういうことかな。例えば、外国名で、後かで終わる国名があるでしょ。そういうものと思えばいいの。それで、日本語で場所を表す端的な設備字が、住処の賀だわ。賀と賀は違うような気がするんだけど、もともと、賀という漢字については、賀と賀の発音の違いはつけられてなかったようなの。例えば、加賀だけど、加賀に統一されるまでは、加賀、加賀と書かれることもあったわ。また、甲賀にしても、そこにいた豪族は角賀氏で、今でも現地では、甲賀と呼んでるの。はい。じゃあ、今度から甲賀と言わなくっちゃ。それで、めでたい意味がある、賀の漢字を当てたら、時が経って、加賀、賀の発音に変化したと考えられてるわ。もしかして、発音が変化しなかったのもあったりするのかな。うん。わかりやすいのに、横須賀や八須賀があるわ。それ以外には、福岡県の鹿の島、石川県の鹿町もあるの。漢字が違うのを入れると、飛鳥もその類と言われてるわ。じゃあ、賀がつかないだけで、もしかしたら、このシリーズの地名は結構あるということかな。全部ではないけど、結構あると思うわ。こういうのは郷土資料を調べれば、大体載ってるはずなの。ところで、滋賀とか似たような地名が多い気がするんだけど、何かあるのかな。いいところに気がついたわ。多くは地形由来だとされてるの。佐賀、滋賀などの作業の地名は特にそう言われてるわ。具体的にどんなのがあるのか教えてほしいよ。その前に地名には後付け由来も多いから以前聞いた話と違うというのがあるかもしれないけど、あくまでも説の一つとして聞いてほしいの。後付けって何かな。奈良時代、不時や工事二次霊の関係で、地名の由来を無理やりひねり出したと思われるものが結構あるの。つまり、奈良時代以前からある地名の由来は鵜呑みにしちゃいけないということかな。すべてではないけど、その通りだわ。あと、江戸の町は、大名屋敷があったところは藩名で呼ぶことが多かったから、そういうのが残ってる場合があるの。それ以外にも、神様を分祀したところとかあって、起源については必ずしもこれから述べる通りではないので、気をつけてほしいわ。さて、話を戻すけど、まず、佐賀だわ。佐賀県や京都の佐賀もこの系統なの。濁点を抜けば、坂になるから意味がわかるけど、急な坂がある佐賀市地形とされてるわ。佐賀県の坂は、坂川由来説があって、これは有明海の干満の影響で、河川の水が山に逆らって登っていくからという説もあるの。次は、滋賀よ。滋賀県には県名の滋賀と町名の滋賀があるけど、元は同じで、当てる漢字が違っただけなの。この地名は、石や砂利が多いところが由来とされてるわ。滋賀とつく地名は水運を担った氏族に関する話があるから、船との関係で何かあるかもしれないの。あと、石川という地名も、石が多い河川敷を持つ川につくことが多いわ。次は、須賀よ。基本的には須賀が語源とされてて、ほとんどが佐須賀堆積した土砂でできた地形に由来してるわ。八須賀や横須賀もこの地形由来なの。八須ってどういう意味かな。恥の巣という意味だそうだわ。あと、蓮のことを古語で八須というのだけど、八須賀の地に古くから蓮華寺というお寺があるの。この蓮華寺の名前は偶然ではないと思うわ。ハッチーの出身地がここで出てくるとは思わなかったよ。ハッチー、誰なの？まあいいわ。次に瀬賀だけど、地名としてはほとんどないの。これは浅瀬というように、瀬賀川底地形を指すことが理由と思うわ。一応、奈良時代や平安時代に瀬賀という地名があったとされ、現在では瀬賀という地名で残ってるわ。さて、作業最後の蘇我かしら。蘇我の馬子かな。
長祖家でも土地家とか関係があるのかな。蘇我は蘇我の当て字で、一般的には佐賀と同じ斜面の土地だと言われてるの。ただ、河川に向かって下る土地が多い気がするわ。地形由来説がある地名なら、埼玉県の草加や静岡県の蘇我があるの。それで、蘇我氏は、奈良の蘇我川が流れてる蘇我町あたりが本拠だったと考えられてるわ。蘇我氏は蔵の管理でのし上がった一族だから、大阪湾から大和川を通じて、奈良盆地に運ぶための河川と水運を抑えてたことが理由かもしれないの。あと、蘇我部とかつく地名は、蘇我氏の配下の土地とは言われてるわ。このため、蘇我という地名は、蘇我氏関連なのか、地形由来なのかは判然としないところが多いの。あと、よく歴史に出てきそうな地名で、敦賀と伊賀とかが教えてほしいんだけど、いいかな。いいわ。まず敦賀だけど、つぬかがなまったものよ。白木人のつぬが嵐とから取ったという説があるけど、人名から地名にするよりも、地名から人名にした方が筋がいいと思うの。つぬかはつのかとも書くことができ、突き出た地形で敦賀半島の可能性が高いわ。伊賀は様々な説があって不明よ。四方を高い山に囲まれた、怒るところで、以下が有力みたいなの。マイナーな説だけど、アイヌ語で以下とは山越えをする意味だから、縄文人が名付けた、山向こうの地という説があるわ。最後三日がよ。これは二説あるの。一つは河川の氾濫の土砂でできた平原の、芝原という意味。もう一つは湿地帯周辺の地面が欠けたところ、つまり崖地。加賀沢とか名前がついてるところはこれよ。加賀国については823年、越前国から加賀郡などが分離して国に昇格したものなの。この加賀郡は加賀の国の宮津湖の支配地だったのだけど、その加賀の国の宮津湖の加賀はどこから来たか不明よ。あと、他に、栃木県の足利の加賀は一の柴原由来という説があるの。思ったんだけど、全体的に川関係が多い気がするよ。そうかも。昔の人の生活圏は水場の近くだから、どうしても川や海周辺の活動しやすい、開けた地形の名前が豊富になったのかもしれないわ。あと、アスカもこの類ということだったけど、アスカのスカはやっぱりスカから来てるのかな。アスカの由来は様々なものがあるの。土砂が押し流されて自然堤防ができ、豊かな水田が広がったアスカは、当時の土地開発の見地から、スカと呼ぶことができる土地だったのは間違いないわ。それ以外には、午後で崩れやすい崖のあるところをアスと言って、アスと書くことがあるの。アスという地名は日本各所にあるわ。近石文から、除名天皇のことをアスカの宮の雨の下白示すスメラミコトと書いてて、アスカと書く前はアスカだったことがわかってるの。アスカには、他に外来語説とかあるけど、これはこじつけっぽくて違うと思うわ。しほちゃん、ありがとう。かなり情報が溜まったよ。これで発表できるよ。あまり興味はないけど、どんな内容で発表するのかしら。もちろん、伊賀忍者の里 vs 甲賀忍者の里だよ。どうして、昭和の漫画みたいなノリを選んだのかしら、